はい、こんにちは。もうすぐ62歳になる浜辺です。相変わらず特にトレーニングはしてません。ストレッチも何もやってません。最近胃カメラ飲みましてなんかそれからちょっと調子悪くなりました。胃は全然正常なんですけれども、喉の調子がですね悪くなりまして、そこから2週間ぐらいね、ちょっと体調が悪かったので、ここでちょっと打つのもやめてました。そうするとなまりますね、体がね。少し体重いですけれども頑張ります。シニアに、ね、なってきて、やっぱりこう時間も少しね、金銭的にも余裕が出てきた時にゴルフのやはり飛距離がね落ちてくるというのはちょっと寂しいですよね。ですから今だからこそね、あと何年やれるか分かりませんけれども、50代60代であればね、やっぱり250ヤード以上飛ばせると思うんですよ。ですから改めて、少し飛ばしにね、特化した形で動画をまとめてみました。シニアの飛ばし屋への道といいますかね、ドリブルターボですとか、シャフト立てとか右肩だんだん速くとかね、思いつくままこの1年ねいろいろ動画を上げてきましたが、改めてその飛ばしに対して、必要ないくつかのそのキーとなるね、重要な部分があるなと思いまして、1手2手3手4手5手ぐらいまではあるんですけど、10手までねいけるかどうか分かりませんが、順番にね、皆さんにも改めてご自身のねそのスイングをチェックしてもらって、私が上げていくこの順番、割と重要な順番です。ご自身がそこをできてるかどうかね、でやってもらいたいんですよ。それでもし20ヤード飛距離に出たらね、もう全然違いますよ。いや本当にバックティーがフロントティーでやってるような感じになっちゃうんで全然違う。なので楽しくなると思うんですよね、ゴルフがね。今回から一応10回目標にして、シニアの飛ばし屋への道というか、タイトルは後でまた考えますけれどもやっていきたいと思いますので、どれか一つでもツボにはまっていただけるといいなと思ってますので、一緒にね、頑張っていきたいと思います。はい、では第1回目ということで、皆さんよく聞いたことあると思うんですが、ビハインド・ザ・ボールね、ビハインド・ザ・ボール、これ正確にはねヘッド・ビハインド・ザ・ボールです。つまり頭をボールの後ろに残せて、なぜそれが必要かというと、やっぱりこう振り子のようにしてこう丸くね、クラブって振られていくんですが、楕円とも言われてますがね、こう振られていく過程で支えとなる部分のその支点ですよね。その支点が動いちゃったら遠心力が出なくなっちゃうね。ですので、支点をしっかり止めたい支点、ね、でむしろちょっと引っ張りたいぐらいです。こっちを引っ張るとさらにビューンとねこの緩みも、取れると思うので、飛ばし屋とかプロのフォームを見るとね、こうなってないですよね。フォロースルーでこうなってないですよ。こういう人一人もいません。こうなってますよね。正面から見ると、バックスイングがまずね結構皆さん思ってるようにプロは右です。頭がね。だからテイクバックでねこの位置にあったとしても少し右行ってます。右行って、この辺にあるとしたらそこのまま今度これは左行かないです。で行かないでインパクトフォロースルー、こういう状態ね。で、この辺りからですね、スーッとねもう打ち終わった辺りぐらいからスーッと右肩の回転とともに頭が左サイド、最終的には左足の上の方までスーッとね、左に流れるということです。ですから頭は動かしちゃいけないんだっていう、そういう感覚あるかもしれませんけど、厳密に言うとテイクバックで右に動いてダウンスイングでインパクトまではその右のまま、そしてインパクトの後は左に結構動くというね、左の上の方に動きます。
でそれをあまりにも頭を動かしちゃいけないっていうと、逆に背骨の線がですねこう右に傾いてないと、まず引っ張り合う形にならないです。垂直ですと持ってかれちゃいます、ね、ですからまあ体の構造上やはりこう頭を止めてっていうバックスイングしようとすると、体の回転そのものも少しこう、20% ぐらいはね、悪くなります。ですから今回ねちょっと3つ私言いますけれども、1つ目は構えです。構えの時に背骨が垂直じゃなくて、まずこう、右に傾く感じ、つまり頭の位置ももう右足の上ぐらいのイメージで、骨盤もちょっと左に持ってっちゃって、でヘッドは私、ずっと言ってるように少し2、30センチ離した方がいいと思いますので、ヘッドはこの位置で、背骨を結構傾けちゃっていいと思います。右にね、右肩下がる感じで傾けちゃって骨盤を左に持っていく、アルファベットの K、 逆 K の形をしっかり作ってもらうのが一つ。それによってこうビハインザボール、ヘッドビハインザボールね、頭がよりボールの後ろに残る。ボールの後ろって言ったって、ボールの後ろって言ったらこの辺も後ろですけれども、結構後ろですからね。体の中心より右みたいな感じです。ヘッドビハインザボールはね、相当右に残すという、そんな感じで結構です。でこの構えのことが一つ。それから、2つ目はですね、左の肩なんですけれども、こうビューッとこう回っていきますよね。こうやって回っていきます。でこの辺に力み感があると、どうしてもね、右肩で打っていっちゃったりすると、肩ってこう右と左って独立しているわけで、結局左が一瞬止まった状態で右で押せちゃうんですよ。ここから右で打っていけちゃうのね。でちょっと邪魔する、左肩でこの辺にも力が入ってると、筋肉がギュッとこう収縮というかね、力が入っちゃってると一緒に動いちゃう、くっついちゃう。なので左肩を自分の顎から離す、左肩を顎から離す。これ切り返しです。この頬のあたりに左の肩がこう当たってきますでしょ。そこまでしっかり回した方がいいと思うんですよ。首の長い人は首の下に入るかもしれません。それも同じです。首の下に入った二の腕あたりを離す。左の頬に当たった左の肩の内側は離す。で離してあげることによってヘッドビハインザボールをしやすくできやすくなります、ね。多少右を、使っても大丈夫なんですけれども、それちょっとタイミングの話になりますので、切り返しではね、とにかくね、左肩を離すってことを意識してください。そしたらもうこの辺来ちゃってますから、あとはもう右を使おうかなんだろうかね、ご自由にどうぞ。あと最後は最初にも言っちゃいましたけど、構えた時はヘッドを少し右目に離しておくということですね。実際にはヘッドビハインザボールっていう、ボールの後ろに頭を残すっていうのは思った以上に右ですから頭で、まずこの位置じゃないってことなんです。もう少し右なんですよ。もう少し右に、ほとんどのプロ右に頭移動してます。で前にうちは下がってます、上がって下がって上がる人もいるんですけれども、とにかく右です。構えてるところよりも思った以上に右にやってください。打つ時にもっと右行く人もいます。大昔でいうとトム・カイトとかね、すごく右行きますよね。それによってより引っ張り合って小さい体でもすごい飛ばしますからね。なので、結構もう右に流せるように、構える位置も左じゃないんですよ。もうちょっと体の真ん中ぐらいヘッド置いといていいです。で逆形、そして背骨をね右に傾けるということです。それによってこう引っ張りクラブを振っていった時の、引っ張り合いのね、支えられるというか突っ込まないと言いますかね、それができるということ、この3つです。ですから甘い的に言うと2つということになってしまいますけど、チェックするのは
この逆傾背骨傾けとヘッドの位置、ね、最初にこう構えのとこでやっておいてもいいです。あとはスイングとしては、左肩をね切り返しの時に、顎から離すということです。で、ヘッドビハインドザボール、思ったよりやってください。思ったより自分の持ってる よりもこう構えたらもうボールが離して構えます。そしてこの辺りの地面を見たら、腰を左にこう入れますよね。その時点でも背骨が右に傾きますから、傾いて、であとはちょっともう右に流しちゃってもいいぐらいです。頭をね右に流して、切り返しはそこに右に残すというよりも左の肩を顎から離す。はい、腰入れました。ヘッド離しました。右にちょっと流していいんですよ。右に流して左肩を顎から離す。まあまあじゃないですか。病み上がりです。まもなく62歳。168、ヘッドスピード 45.9、バックスピンがいいですよ。2000回。はい、もう一回腰入れる、ヘッド離す、右に少し流していい、右に流していい、左肩を顎から離す。落ちちゃったかな。ちょっと左肩を離すのは早いと少しトップ気味のこすり気味になります。でも261でボールスピードは出てます。 68.7。 この辺は左肩をあんまりこうやりすぎちゃうと今みたいにちょっとこする、ハーフトップ気味になって、その感覚がない人はねって思うかもしれませんけど、一番やっぱりねこう左が逃げるから右を使えるというか、通り道ができるので、少しは練習してくださいね。腰、背骨、肩向けのヘッドを離して右に少しずらしていいですからね。で左の肩を切り返しで離していく。これもねちょっとフェード気味、いい感じで打てたんですけどね。っていうのはねボールスピードが出てる 69.8、 ヘッドスピード 47.7 出てます。2440ね。だけど左肩を顎から離すっていうのを意識しすぎなのかな。ちょっとベースが開いてます。270ヤード飛んでますから、全然病み上がりの62歳、まもなく62歳、私問題ない。腰、背骨、ヘッド離す、ね。この時点でも右に結構来てますから、オーバー今右にね頭流さなくていいかもしれません。腰をこう入れて少しこうそこを意識してあんまりオーバーに流さないで。よいしょ。ちょっとこするのがね少し減って方向性良くなりましたけど、ボールスピードちょっと落ちちゃった。でも267ね、出てますので、はい、シニアでも、飛ばしてください。その極意っていうかキーワードみたいなね、鍵となるいくつかの重要なポイントがあります。それの一つとしてヘッドビハインドザボール、ボールの後ろに残せって意味なんですけども、頭の位置を変えるなというのはこれ誤解です。違いますよ、ね、頭はつまりね思った以上に右なんです。ボールの右だし、少し右行ってもいいです。テイクバックで頭右行ってもいい。その代わりこの頭が戻んないで、ここにちょっと右行ったらここで、あとこうだからね。っていうことは最初からちょっと右すぎるぐらい右でもいいんですよ、ね。で腰も左に入れて背骨も右に相当傾けておいて、ヘッド少し離して構えてそのままですね。全然いいですよ、これ全然大丈夫、これね。むしろ大事だから、頭を残して止めといてっていうと、もうこういうバックスイングになっちゃうね。まっすぐに立って背骨が斜め傾いてね、まっすぐに立って肩回そうとこうなっちゃうじゃないですか、ね。
違うんですよ。全然違う。こうなの、こうなので、ちょっと離すので、テイクバックではもう肩とともに少し右行きますから、頭がで残すの。だからインパクトの時こんなになるんですよ。こんなになるの。右足の上ぐらいに頭きてます。こんな感じですよ、飛ばす人ね。はい、最後に1球やってみます。腰離す、背骨、左肩を離す、切り返しで左肩を顎から離す。あ、いいんじゃない。はい、274ね、まあまあです。はい、足使ってませんから、どうだったでしょうか。シニアでも飛ばせる飛ばしの極意その1、ヘッドビハインザボール。ヘッドビハインザボールは思った以上にビハインドです。右です。頭は右にしてください。で残すという、今日は第1回飛ばしのためのシリーズ10回やりたいと思います。はい、次回もお楽しみになさってください。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。またよろしくお願いします。